2017年4月校長に就任いたしました岡田でございます。よろしくお願いします。桐蔭学園の新しい学びが始まっています。2014年の創立50周年を機に、自ら考え判断し行動できる子どもたちの育成を目指し、これを遂行していくことを私たちは決意しました。大きな柱となっているのがアクティブラーニング型授業です。生徒は互いに考えを語り合い学び合います。これによって知識や技能だけでなく、自ら問題を発見し他者と共同して解決していくための資質と能力を身につけています。先行き不透明な世界において、夢に向かって力強くしなやかに生きていくために不可欠な能力であると私たち桐蔭学園は考えているのです。夢は感動の積み重ねによって初めて形を持ちます。そして夢は自ら語ることで実現に近づきます。新しい桐蔭学園の学びを通じて夢を語れる情熱を抱いてほしい。これが私たちの願いです。